今回はですね、ブラウザだけで動画編集ができる便利なサービスを紹介したいと思います。今回紹介するのはこれですね、マスターショットというサービスになります。ここですね、マスターショットですね。マスターショットの直感的なウェブベースのビデオエディターを使用すると、高品質のビデオをすぐに作成できますと。そして何よりも 100% 無料ですということで、このサービスはですね、現状ですね、無料で利用できます。で、通常ですね、こういった無料でできる動画サービスだったり、動画アプリって、大体こう、透かしがね、入ってしまったりとか、出力した時に、ね、透かしが入ったりとか、あとはその解像度がそのフル HD とかね、HD 画質で出力できなくて、ちょっとその解像度が低い SD 画質でしか出力できないとかっていうものがありますけれども、こちらのサービスはそういった透かしも入りませんし、そういったね、解像度の制限もありませんので、ここに書いてある通り、一応100%無料で利用できます。その辺がね、非常にいいんではないかなと思います。で、ここにね、いろいろその、サービスの特徴みたいなのが書いてありますけど、とりあえずね、シンプルですね。私もちょっともうすでに使ってみましたけれども、あんまり凝った編集はできません。非常にシンプルと言いますかね、本当にいらないところを削除して、動画をつなげるといった、簡単な編集になります。あとですね、このセキュリティというところにですね、あなたのビデオは決してあなたのコンピューターを離れませんということが書かれています。以前にね、似たようなブラウザでね、動画編集できるサービスで、スクリーンレコーダーっていうね、サービスを紹介したと思うんですけれども、それもですね、その動画の素材ですよね、それをアップロードしない、要はクラウド上にアップロードしないで編集すると、要はブラウザだけで編集するということで、ちょっとね、そういったサービスが最近増えているのかなと思います。私もですね、今その YouTube の動画なんかをそのブラウザだけでね、要は Chromebook を使ってやってますので、ブラウザで編集できるね、動画編集サービスを使ってやってるんですけれども、そこはですね、あくまでもクラウド型なので、動画の素材ですね、もともとその編集したい動画素材を一度、そのね、クラウドサービスのそのストレージにアップロードしてからやるんですけれども、このサービスはそういったことが必要ないということですね。だからすぐに編集できるし、そういったね、クラウドサーバーに自分のね、要は動画のデータを上げるということがありませんので、安心ですよということが謳っています。で、あと速度が速いですよということですね。あとはいろんなね、動画編集の実際の機能ですね。例えばオーディオを追加したり、画像を追加したりですね、そういったことができますということが書かれています。この辺は実際に編集画面を見ながらね、見ていった方が分かりやすいと思いますので、編集をね、実際していきたいと思います。はい、それではね、早速動画編集していきたいと思います。まずはライブラリーに素材を追加していきます。それではローカルからね、この動画をじゃあ追加しましょう。そうすると、ここにね、動画がね、追加されたのが分かります。で、これをタイムラインにね、下に落とすんですが、その時はこのプラスを押します。そうすると、ここにね、出ました。ちょっと今ね、かなり小さくなってるんで、これで大きくしましょう。そうするとですね、こういう感じでタイムラインに動画が載ってるのが分かります。それではとりあえずこれプレビューしてみましょうか。この動画はですね、動画編集用の素材として、テスト動画でね。はい、こんな感じでね、実際出てきたのが分かると思います。じゃあこれを編集すると、例えば最初に「はい」っていうね、編集点とともにスタートするんですけども、余分なのでそこをカットしてみたいと思います。はい。はいって言ったんで、ここでスプリットしますね、カットします。で、この手前を削除で、これを詰めますね。これでとりあえず最初の余分の「はい」っていう部分がカットされました。それでは再生してみましょうか。この動画はですね、動画編集、はい、こんな感じでですね、カットできました。こんな感じでですね、一応これスプリットしてカットして、例えばね、このドロイド君のシーンを、カットして、この真ん中をね、削除で、これをつなげるみたいなことをして、どんどんね、編集をしていきます。で、あとですね、このね、動画を選択して、ここのね、メニューがあるんですね。で、ここを選択すると、例えばボリューム100%になってますけど、ちょっと音が大きいということであれば、ここでね、小さくすることもできます。で、当然これね、小さくすることもできるんですね。こういう感じで、ピクチャーインピクチャーみたいな感じで小さくすることも可能です。こんな感じですね。で、実際はこれ重ねることもできるんで、タイムラインがね、ここにあります。こういう感じでどんどん増やせるんですね。じゃ、例えばスプリットして、これをこんな感じで増やせますんで、で、これを当然重ねることができます。で、さっきやったみたいにピクチャーインピクチャーみたいになってるんで、こちら側のやつを、じゃあこのぐらいの大きさにしましょうと。で、こちら側のやつをこのぐらいのやつにしますということで、例えばこうやって2画面で表示したりすることができます。これでちょっとプレビューしてみましょうか。こんな感じですね。それでは次は画像をじゃあ追加していきましょう。ライブラリーに追加ファイルですね。
で、じゃあこの画像を追加します。で、今ここに画像が追加されました。で、これを、タイムラインですね。タイムラインに追加。で、これをさらに重ねたいんですけど、これ下に行っちゃうとね、これやっぱり重なりが下に行ってしまうんですよ。わかりますかね。なので、これを上げたいということであれば、これらを下げなきゃいけないんですね。これを下げて、画像を一番上にする。そうすると、この画像が手前に来ました。で、当然ちょっとじゃあこれを合わせてですね、この画像を小さくします。はい。こんな感じでできますね。で、これで再生してみましょうか。はい。まあ、こんな感じでですね、動画と画像を重ねることができます。で、あとですね、ここにテキストっていうのがあります。で、ここでテキストを追加できるんですけども、今ここにね、ロケット発射っていうのが出てきて、まあ、これも当然ね、じゃあ上に追加したいんで、ちょっとこれ下げて、まあ、こういう感じにするんですけども、で、ここですね、ロケット追加がここに出てるんですが、これはですね、で、ここに文字をね、打てます。ここでじゃあ、テストとしておきましょうか。で、ここにテストって出てるんですけども、で、フォントのサイズもね、ここで変えられます。まあ、ただ、これね、日本語が編集画面では出てるんですけど、エンコードするとね、文字化けしちゃうんですよね。要は、このサービスって、実際のところ日本語がね、使えないんですよね。だから、ちょっとここはね、まあ、不便かなと思います。だから、実際使えるのは、こういったね、いらないところをカットしたり、動画をね、くっつけたりとか、まあ、そういった作業になると思います。もちろんアルファベットであればそのまま使えますので、もちろん文字入れできるんですけども、ちょっと現状日本語がエンコードすると化けてしまうというところがありますのでご注意ください。それでは最後ね、書き出し、エンコードしていきたいと思います。それは書き出すを押して、ここでまずタイトルいきますね。テスト動画ですということで、一応タイトルを入れましょう。で、今回はフル HD の出力です。で、これでエンコードスタート。これで今ね、エンコードが始まりました。はい、エンコードの方が終了しました。そしたらこのダウンロードを選択します。これでね、ローカルに入りますね。それではね、ローカルに保存した動画をね、再生していきましょう。このね、ムダイのプロジェクトですね。これを再生。でもここがね、文字が化けてますね。さっきここに日本語の文字入れたんですけども、ここがもうすでに化けています。はい、動画の方はね、問題ないですね。声も出てますね。はい、こんな感じでエンコードできるんですけど、やっぱりね、文字化けは編集画面では日本語ちゃんと入力できてるんですけど、エンコードすると文字化けして日本語が使えないという状況です。今回はですね、ブラウザだけで動画編集ができるマスターショットを紹介させていただきました。まあ、短い動画だったり、まあ、簡単な編集ですね。まあ、いらないところを削除したり、あと、まあ、2本の動画をね、まあ、くっつけたりとか、まあ、そういった簡単な編集では利用できるんではないかなと思います。で、まあ、無料で利用できて、そのウォーターマークとかね、透かしが入りませんし、HD 動画ですね、の書き出しも可能なので、まあ結構便利に使えるんじゃないかなと思います。まあただちょっとダメなところはね、やっぱり日本語がまあ使えないということで、やっぱりその字幕を入れたりとか、あと説明をね、動画の中にまあ入れたいという用途にはちょっと向かないかなと思います。で、まあぶっちゃけですね、以前にスクリーンレコーダーっていうね、まあ同じようにブラウザだけで動画編集ができるサービスを紹介していますけれども、まああちらの方がね、まあ普通に日本語も使えますし、文字化けもしないので、まああっちの方がまあ使い勝手はいいかなと思います。まあそれでもね、こちらのマスターショットの方はタイムラインが結構カラフルで、分かりやすかったりするんで、まあ、ちょっとタイムラインを重ねて使ったりするのにはまあいいかなと思いますけどね、ちょっとでもやっぱ日本語が使えないっていうのがまあ痛いかなと思います。まあ今後ね、もしかしたらアップデートされて日本語が、ね使えるようになるかもしれませんけど、ちょっと現状日本語対応するような雰囲気がないので、やっぱりスクリーンレコーダーの方が、スクリーンレコーダーちゃんとね、もう日本語のフォントも選べますし、日本語にも対応してるんで、まあちょっと日本の方が使うにはスクリーンレコーダーの方が最終的には使いやすいかなと思いますけれども、まあ、ただね、ブラウザの動画編集サービスとしては、まあ、選択肢の一つとしては一つ覚えておいてもいいサービスではないかなと思います。はい、今回は以上です。